それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは夜の妄想、夜のちぎりシリーズ、あの人からの脈ありサイン、それは一体どんなサインなのかというのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。そしてあの人が出したサイン、あなたがどんな風に受け止めてほしいのか、あの人の希望っていうのも見ていこうと思います。まずはちぎり的にあの人の脈ありサイン、どんなサインなのかっていうのをもらっていきます。まずはオラクルカードでもらっていきます。どんなサインを出す、ちぎりたいなって思った時にどんなサインを出してくるのかもらっていきましょう。はい、まず1枚ですね。あの人の心の傷を見せてくれた時っていうのが入ってきます。サインですね。見せてくれるか、もしくはあなたの痛みを知った時っていう風に入ってきます。なのでどちらかが悩みを相談した時とか、お互いの辛かった過去を話し合った時とか、お相手から出してくるサインとしても、お相手がね、自分がこういうことを思っていたんだとか、こういう辛いことがあってとか、その話をした時、痛みをお互い分かっちゃった時とか、あなたの話を真剣に聞いてくれる、自分の悩み、あなたが今こういうこと悩んでてっていう時に対してうんうんって聞いてる時に、なんかね、ムラっとくるようなところがあるみたいですね。心の傷に触れた時っていうのが入ってきます。それがお相手から出す脈ありサインなので、お相手があなたの傷を癒したいと思った時なのか、自分の傷をあなたに見せる時なのか、どちらかだと思います。もう少し見ていきます。このサインの時にあなたにどのように受け止めてほしいのか、そして自分はどのようにまたサインを出すのか、もう少し見ていきましょう。はい、まずは好きなお相手の脈ありサインに対してどう受け止めてほしいのかっていうところで、あなたのところにワンドのキングが出てきています。励ましてほしいとか、多分この人の傷の痛みなんだと思います。あなたの方が元気出してっていう風にね、大丈夫だよっていう風に声かけてほしいなっていう、こういう反応を示してほしいっていうのがあるから、頼りにしてって、私のことを私のところにおいでとかね、懐に入ってきなさいっていうぐらいのね、頼もしさっていうのを、そういう反応を示してほしいなっていうのが出てきています。傷んだ心を包み込んであげるような優しさだけじゃなくて、燃え上がるような体のつながりで癒してあげるよとかね、ちょっと大胆かもしれないんだけど、それぐらいの勢いがあってもいい、そういう反応を示してほしいなっていうのがあります。そうですね、なんかね、あなたの方から積極的に体のつながりを求めてきてくれると嬉しいなっていうのがあります。この人の心の傷っていうのが一体どんなものなのか、そこを少しだけ深掘りしましょうかね。心の傷っていうのが出ているんですけど、それはちぎりに対する過去の不安とかなのか、それともそうじゃなくて今自分が抱えていることなのか、どっちなんだろうっていうことで深掘りしていきましょう。泣きそうなんじゃない？お相手が涙を見せた時っていう感じで入ってきます。その悩みの原因になるようなこととしてエンペラーのカードですね。その社会的地位だったりとか、でもそうですね、ちぎりとしても入ってくるかもしれないですね。完璧でいなきゃいけないっていうのが入ってくるんですよ。絶対的王者として自分は君臨しなきゃいけないけど、本当は心は繊細でナイーブなんだって、そういうところを見てほしい、受け止めてほしい。受け止めるだけじゃなくて、率先して導いてほしいとかね。この人も導く役目を持ってるんだけれども、自分が傷んでいる時はあなたに
導いてほしいなっていうようなお気持ちがあるみたい。どこに心の傷背負ってるのかなって見たら、社会的なことが多分大部分かなとも思うんですね。仕事のことだったりとか、家庭を守らなければいけないとか、自分の中で責任感を感じるようなこと、その責任感から逃げたい時だったり、これに押しつぶされそうになっていて本当は傷ついている時とか、傷ついてるんだけどみんなの前では傷ついていますって言えないとか、そういうところですね。弱いところ、誰にも言えない、見せられないところをあなたに見せるっていうのが入ってきています。ちぎりでも言えるかもしれません。夜の相性のことについてだったりとか、自分がうまく優先していけない、リードしていけないっていうところ、誘導していけないっていうことについて悩んでいるのかもしれないですよね。完璧じゃなきゃいけないんだっていうところに対して、いや完璧じゃなくてもいいんだよとか、自分の考えに縛られている可能性もありますよね。自分はこうあるべきだとか、自分がリードするべきとかね。あとあなたには本当はリードしてほしいんだけど、世の中の一般的な目線では、自分がリードする立場なのかなとかね、そういうことでとらわれているかもしれないなっていうのはあります。感情をさらけ出したいんだけどさらけ出したらいけないとか、泣きたいなっていうのが入ってきます。辛いことを辛いってうまく表現できない、この人が泣いた時、涙を流した時が脈ありサインなのかなと思います。ちぎりの関係性に持ちかけてきてほしいなって、これは動いてほしいっていうカードだと思いますね。ワンドのキングです。受け止めるんだけどプラス導いてほしい、このエンペラーをね導いてほしい。だから普段体の相性以外のところで言ったら、この人は社会的地位のある方かもしれないし、あなたから見たら年上の方とか目上の方かもしれない、ね、尊敬できるような存在の方なのかもしれないですね。そんな方がちらっと悩みをこぼした時とか愚痴をこぼした時、本当は心の中って泣いてるんだなってあなたが感じた時に、この人の脈ありサインっていうのが入ってきます。溢れ出ちゃう感情を止められない、普段だったら止められるんだけど止められなくなった瞬間っていうのがタイミングで、あなたにはそういう時に積極的に体の関係に持っていってほしいなっていうのがあります。それはその体の関係だけで全て満たすようなことではないのかもしれないけど、今のこの人にとっては体のつながりがあることによって気持ちが落ち着くんだ、心の傷が癒されるんだっていう風に出てくるんです。あなたとつながることによってっていうことですね。なんかね、気持ちを抑えてるっていうところがあるから、中にはその秘密の恋愛だったりとか複雑な事情があって、自分の気持ち、好きだっていう気持ちをうまく表現できていないお相手なのかもしれません。そうかな、それかもともと感情を表現することが苦手な方なのかもしれないなというのはあります。はい、ではどんな反応を示してほしいのかっていうところまで見ていったので、じゃあどういう、一夜にしていきたいのかなっていうところもね見ていきましょうね。これはあなたが主導権を握っていくといいんじゃないかなと思います。この人が弱っているからこそっていうのもあると思うんだけど、今夜はね、あなたに主導権を預けたいっていうのがあります。積極的になって大丈夫です。はい。そしてここね、受け継ぐものとか継承していくものっていうのがあるから、どんどんとお互いのエネルギーを流し込んで交換し合うのがいいんじゃないかなっていうのがあります。体の結びつきを持つことによってエネルギーの交換っていうのが行われていくんです。あなたから注ぎ込まれて元気になることもあるし、この人からあなたが受け取るエネルギーっていうのもあるので、お互いのエネルギーを混ぜ合わせていくんですね。そしてだいぶ長い時間をかけて愛し合ってくださいっていうのが入ってるかなと思います。長い時間愛し合うような、朝まで愛し合うような、一夜になるんじゃないかなと思いますので、お相手の止められない気持ちとか溢れ出してきた思いっていうのを受け止めてあげてください。そして受け止めつつもこっちだよっていう風に導いてあげて、ゆっくり丁寧に時間をかけて愛し合ってくださいね。これが今ベストかなと思います。そして1回だけじゃなくて何回かありそうな気がするので、それはね、一夜で何回もっていう感じもするし、
その日だけじゃなくて、じゃあ来週もとか再来週もとか次の予定っていう風に入ってくる可能性もあるから、欲張ってもいいよっていう風に入ってきていますね。なんかね、このお相手が弱ってるところにつけ入る感じがしてどうなのかなって思う人もいるかもしれないけど、あなただからこそそれを見せたいんだっていうのが入ってくるので、この人が自分の傷っていうのを見せた時、もしくは落ち込んでるっていうのを察した時がタイミングですね。この人普段から自分の弱いところって簡単に人に見せることをしないから、そんな人があなたに見せてきたってことは、あなたが察することができたってことはチャンスですっていう風にね入ってますね。ではこれらを踏まえた上でさらに次を見ていきましょう。じゃああなたからサインが送られてきた時、この人はどう感じるのかなって、あなたからのグッとくるサインについて、どんなサインを送ったらお相手は受け取ってくれるのかなっていうところももらっていきます。またオラクルカードを使っていきますね。逆にあなたからアプローチしていくんだったら、どんなサインを送ればこのお相手は乗ってくれるのかなっていうところですね。はい、1枚出していきましょう。あなたが何かに夢中になってる時とか、生きがいのカードが入ってきてるんですね。生きがいか、ちぎりに関しての生きがいだから、あなたの魂の部分ですよね。本能的な部分だと思うんですよ。今度はルノルマンカードでもらっていきます。また4枚出していた後に補足もらっていきます。はい、ガーデンのカード、ヘビのカード、そして、鍵のカードとカマのカードで入ってきています。そしてもう一度切り直して生きがいについて1枚見ていきましょう。あなたからのアプローチ、いろんなお誘い方法があるんじゃないかなと思います。特に深く潜っていくとムーンのカードが入っています。ロマンチックにお誘いしてくださいっていうね、サインを送ってくださいっていうのが入っています。そうですね、あなたのお相手と一晩ね一緒に過ごしたいんですっていうのをロマンチックに表現してください。あなたにとってお相手がなくてはならない存在、大切な存在、かけがえのない存在であり、そしてあなたにとっての人生を共に歩みたいパートナーであるっていうのをロマンチックに伝えてくださいね。そうするとこの人がなんかサイン送ってくれてるかもっていう風にね受け取りやすくなります。生きがいのカードにロマンチックを表すムーンのカードなので、ロマンチストになりましょう。はい、少し恥ずかしいかもしれないけど、そしてガーデンのカードが出てるので、デートにお誘いしたりとか、そうですね、お食事誘ったりとか、2人で会う機会っていうのを設けましょうねっていうのが出てますね。なんか飲みに行ったそのまま帰り道とかにそういうロマンチックな出来事っていうのが期待してもいいんじゃないかな、あなたの方から作り出していってもいいんじゃないかなっていうのが出てきています。やっぱりそのお相手があなたからサイン出した場合でも、お相手がサイン出した場合でも、今の時期この人少し不安定だなっていうのが入ってきますね。なんかあんまり安定してない、その心の中ってことですよ。お仕事とかそうですね、社会的なところではしっかりしなきゃって思えば思うほど心の中がグラグラしている状態なので、日々も出てきてるから不安になりやすかったり怒りやすかったりとか、不安定なんですよね。泣きやすかったり傷つきやすかったり、傷ついた心を守るために防衛反応が出ているとか、そういうところがあるので、それを優しく溶かしてあげるような気持ちで、だからロマンチックにささやいてあげてください。あなたの方からアプローチするんだったらね、ロマンチックな感じで大丈夫だよとか、そういう感じですね。広い心で見てあげる。お相手がうわって不安に思うようなことがあっても大丈夫だよって、私なら大丈夫だよっていう風に受け止めていくような気持ちでアプローチしていくと、
おとなしくついてきてくれるような、そういうイメージです。そうそう、言葉で言うとちょっと違うかもしれないけど、はっきりと言うんだったらそのような言葉遣いになっちゃうんですけど、今は傷ついてるから威嚇しちゃうとか、不安になりやすいとか、揺れやすいっていうところがあるし、逆にしっかりしなきゃっていうところもあるから、心の中は結構落ち着いていないのかなっていう感じですね。そしてあなたから働きかけてくれた方が体の関係につながりやすいよ、発展しやすいよっていうのが出てきています。これがお相手の悩みとか傷とかを癒す鍵になるでしょうって、あなたと会っておしゃべりしたりお食事したりとかすること、デートしたりすることがこの人にとっての今の癒しなんだっていうのが入ってきています。もし行くんだったら勇気持ってストレートに行ってみてっていうのが入ってますね。抜け出せるんじゃないかな。今曖昧な関係とか体の関係持っていないっていう方だとしたら、あなたから積極的にロマンチックに動いていくことによってこの人と体の関係を持てると思います。この人からの動きを待つというよりは、あなたの方から動いた方がいいと思いますね。もう少しもらっていきましょう。ロマンチックなサインを送って、あなただけなんだよってことを、一途なところっていうのを伝えるとお相手はグッとくるっていうのがあります。蛇のカードが出てるから嫉妬深い方なのかもしれないですね。常に自分が一番に愛されないと嫌だっていうお気持ちがあったり、お相手の方がねあったりとか、周りと自分を比べてしまったりとか、あなたには他に好きな人がいるんじゃないかって思ったりするようなところがあるのかもしれないですね。いや違うよ、そうじゃないよって、はっきりあなただけなんだよっていう風に言ってもらった方が、このお相手は安心するんじゃないかなと思いました。もう少し切っていきます。最後アドバイスもらっていきましょう。この人とより良い体の関係になっていくために、より良い一夜を過ごしていけるためにっていうアドバイスをもらっていきます。はい、この2枚でもらっていきましょう。まずコミュニケーションをしましょうっていうことですね。コミュニケーションうまく交わせていないという方は、円滑にコミュニケーションを進めていけるように環境づくりしてくださいっていうのが入ってきています。あと勇気が出なくて話しかけられない、お誘いできないっていう方、まだ体の関係性を持っていませんっていう方は、やはりあなたの方から分かりやすい形でアプローチすることっていうのがまず入ってきています。で、中には浅い関係ですとか、まだデートしたことありませんっていう方もいると思うんですね。その方々については、まずはそこからっていうことで、まず第一歩踏み出すことからはっきりとやっていきましょうっていうのがあります。始めていくこと、勇気を持って動いてみましょうっていうことですね。そして周りの混沌とした世の中を正していく力をあなたは持っていますから、うまく周りとバランス取っていきながらねっていうのは入ってきています。例えばまず環境を整えることっていうのがありますね。この人と良い関係を築いていくために、あなたの方の環境かもしれないし、あなたとお相手含めた上で、例えば同じ会社にいますとか、同じグループに所属していてなかなかアプローチしづらいとか、他にもライバルがいてこの人を狙ってる人がいるんですっていう方もいるかもしれないから、まずそこの環境を整理することっていうのが入ってきています。その後に決めることだよっていうのが入ってくるので、まず整えることからやってみてください。そして整えたら決めてあなたが動くっていうことですね。そしてどんな風にアプローチしていけばいいのかっていうのは、犬のカードが入っています。まず信頼関係を築いていくことですね。すでに今交際していますとか、長い片思いなんだけどお互いちゃんと話し合っていてコミュニケーション取れていて信頼し合ってるんですっていう関係性の方々だったら、今の関係性を維持してお互い信頼し合うような関係性をそのまま続けていって、あなたの方から環境づくり、動いていく、決めていく勇気を持つってことをやってみてください。で、まだ信頼関係築き上げていない、まだ途中なんです、これからなんですっていう方は、まずこれを一番の目的にしてやってみてください。今以上の関係になれると思うので、この世界よりまた次の世界へ、次のステージへっていうところで仲を深めていけると思うので、
ここはあなたの方から動いていく、お相手の方が今は受け身かなっていう感じがしました。はい、アプローチ方法とお相手からの脈ありサイン、そしてあなたにどんな風に受け取ってほしいのかということと、様々と見ていきましたので参考にしてください。そしてお選びいただいたオラクルカードからのメッセージです。これはスピリット・オブ・ザ・ツリー、自然とつながる、そして自然から知恵を授かるというメッセージです。木の絵柄で描かれているんですけど、木だけじゃなくて自然で OK だと思います。木が一番ベストかなと思うんですけど、この自然の力から、または自然の魂、精神からあなたは今何かを受け取る時がやってきています。そうですね、心の平和、そしてまたは古くからの歴史あるものっていうものに触れるっていうのも良いアドバイスです。物事を強く押す必要は今はありません。プッシュしすぎる必要はなくて、新しい視点で捉えてあなたの豊かさを見つけていきましょう。優しく優雅にあなたの魂に色をつけてあげましょう。優しい色をイメージしてもいいかもしれません。迷ってるなっていう方はパキッとはっきりした色をイメージしてもいいと思います。そして時々自分自身に休憩を与えてください。そんなメッセージも入っています。特に自然に触れることっていうのがおすすめのアクションです。木に触れたりとか、自然の中で木のそよぐ風の音を聞いたりとか、マイナスイオンを感じられるような空気を吸い込むことっていうのがおすすめです。自然とつながってそこから感じるものをぜひ受け取って、そして自分の心の浄化へとつなげてください。自然とつながることがラッキーアクション。今回はお相手の脈ありサイン、夜のちぎりとしてお相手のが体の関係を求めたい時のサインを見ていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは夜の妄想、夜のちぎりシリーズ、あの人からの脈ありサインについて見ていきます。よろしくお願いします。早速オラクルカードを使ってあの人が、体の関係を求めたい時に出すサインを見ていきます。はい、見ていきましょう。いや、もう積極的ですね。キスしたいって思ってる時とか、もう実際にするんじゃないかなって思ってますね。キスしてる時にもうそのまま体の結びつきを求めるんじゃないかなっていうのが入っていますね。大胆というか、普通ですよね。でもいきなりそういう風になっちゃうのっていうのもドキドキしちゃいますよね。でもそういういい感じになるっていうことですよね。そういう風になると、この人からその体の結びつきを求めるときはこの人からキスが最初にあるんじゃないかなと思います。じゃあこのお相手からのサインをあなたはどんな風に受け止めていけばいいのか、あの人はあなたにどう受け止めてほしいと思っているのか、それをまずもらっていきましょう。どんな風に受け止めてほしいと思っているのか。ソードの7番。この人はっていうか、あの人はキスの後のね展開っていうのを強くご所望のようなので、その時にそうですね、あなたの反応なんですけど、どんな風に反応してくれたら嬉しいのかなって言ったら、駆け引きするようなカードが出てきました。だからこの人としては本当はね、気持ちとしてはキスしてその流れでっていうような風にね考えているんですけど、でもあなたの反応、この人の望みですよ。この人の望みとしてはそのまま受け入れて、そのままねこう流れるように
身を任せてねではなくて、駆け引きしてほしいなっていう風に出てくるんですよ。駆け引きね、どんなっていう風になるじゃないですか。そのまま受け止めていけばいいじゃんっていう風になるんですけど、本来だったらね。でもこの人としてはもう少し遊びたいっていうのは、キスしてすぐ体の結びつきとかではなくて、ちょっとこうチュッチュしたりとか、ちょっと会話を織り交ぜてみたりとか、あなたの方からいやここではダメよとかね、そういう展開を求めていそうな感じもするんですよね。ストレートに受け取らないっていうのが入ってるので、ちょっと逃げてみたりとかね、いやよもう好きのうちじゃないけど、なんかそういうちょっと変わったね反応してくれるのがこう今の望みとして入ってるんですよね。でもうちょっと見ていきましょう。マジシャンのカードですね。なんかね、あなたの方に主導権があるっていうのはこの人の望みなのかな。今はなんかあなたにもちろんね、この人から仕掛けていくんですよ。仕掛けていくんだけど、その後に手玉に取ってほしいみたいなのが伝わってくるんですよね。うまくこの人を手玉に取って遊んでほしいって言ったら語弊があるかもしれないんですけど、その時間をね楽しい時間にしたいっていうのがあるんです。もちろんお互い好きとか恋愛感情あってこそのこの体の関係なんですけど、なんかね遊び心っていうのが入ってきますね。ちょっとこうじらしてみたりとか、なんか場所を変えてみたりとか、この人から動いてきたなと思った瞬間にあなたの方からも積極的に動いてみるとか、またはもう関係性持っていますよっていう方だとしたら、普段あなたがしないようなことを逆にやってみるとかっていうのもこの人が今求めている反応として入ってます。この人から仕掛けていく、その時にどう受け止めてほしい、どんな風に望んでいるのかって言ったら、いつもと違った反応をする、もしくは少しあなたの方に主導権があってこの時間をちょっと楽しんでみる、体の結びつきに流れていくまでのこの間の時間を楽しい時間、遊ぶ時間を少し持つとか、そんな風に入ってきますね。ものすごく期待しているところがあるから、これから楽しい未来が待っているって、楽しい展開になるだろうなっていう風に胸ワクワクしているところがある。でも忘れてはいけないのは、ここね遊び心を取り入れるっていうのはあるんだけど、ちゃんとお互いの誠実な気持ちっていうのを通い合わせてるからこそだよっていうのが出てるんですね。あなただから、好きな人だからこそキスするんだよで、好きなあなただからこそちょっとじらされたりとか、そういうことも楽しいなっていう風に思えるんだよっていう風に伝わってくるのでね、この気持ちが通い合ってるからこそっていう風なの、そこだけはね押さえておいてねっていう風に、変に誤解しないでねっていうのは出てきていますね。そしてこの後ね、じゃあどういう風にね流れていくのかっていう風になってくると、いい感じで流れていくんじゃないかなと思います。あなたの方からちょっとだけね時間作って遊ぶ、じらすとか、いろんな作戦をやってみてください。いろいろ作戦あると思うんですよね。人によってあると思います。あなたの持ち味っていうのがあると思うから、そこをうまく活かしてくださいね。ちょっとごめんなさい、うまく言葉で表現できなくて、アイディアを凝らしてっていう風に入ってくるからいいと思います。そしてこの後ねチャレンジしていく気持ち大事だよっていうのが出てくるから、何をチャレンジするのっていうのも突っ込まれそうな気もするんですけど、あなたの創意工夫で楽しめるよっていう流れになってくるから、仕掛けてくるのはこの人からのキスなんだけど、その後にねちょっとこういうことやってみたいなとかね、こんな風に展開持っていこうかなって、そこら辺はお任せしますよっていうのが出てきていますから、十分に楽しんでください。まだまだね発展途上なお二人の関係性っていうところで、今ね関係持ってる方でもまだまだね仲良くなっていけますからね。ではそれを踏まえた上で、逆にあなたのグッとくるサイン、どんなサインを送ったらお相手がグッと来てくれるのかっていうところでもらっていきましょう。
はい、どんなサインを送ったらグッと来てくれるのか。ゆっくりくつろいでる時っていうのが入ってきます。お家でまったりしてる時とか、ルームウェア、部屋着とか、なんかこうゆるっとした服装ですよね。気合い入れておしゃれしてるというよりは、まったりした時間です。なのでお互いのお家行き来しているよっていう方は、お家にいる時くつろいでる姿のあなたっていうのをお相手に見せるとか、あと直接家に行くわけじゃないんだけど、通話とかをしていてね、ビデオ通話とかで自分のくつろいでる姿を見せるとか、写真でもいいんですけど、動画で通話しながらまったりとお茶を飲みながらくつろいでる姿のあなたを見せるとか、ふとね気合い入れてないゆるっとしたあなたを見た瞬間、それをサインとして送ってくださいっていうのが入っています。その時にお相手がグッと来てくれるよっていうのが入ってきてますね。じゃあそのサインを送った時にどうなっていくのかっていうのも見ていきましょう。ルノルマンを使って見ていきます。自然体でいてください。くつろいでね、少し抜け感のある方がいいでしょう。はい、無知、はい、淑女のカード、クロスのカード、そして木のカード。より信頼関係が深まっていくっていう流れになっていきます。あなたの方からサイン送って、このお相手、最初のキスのカードもそうなんですけど、あなたにぞっこんなんじゃないかなっていうのが入ってくるんですね。淑女のカード、あなたのことを表すカードが入ってるので、あなたから送られたサインバチコイ受け取りますよとか、すごく嬉しいですよとかね、好きっていうのが入ってくるので、すごく嬉しいっていうのが入ってきています。そこはねすごく入ってくるんですよ。でそしてまだ関係性持っていないっていう方だとしたら、これがチャンスだっていう風にこの人は感じるんですって。そしてようやく結ばれたっていうことで、そこに喜びを見出す、やっと結ばれたんだっていう風に思うよっていうのが出てきてます。ここしっかりとね掴み取っていきましょう。あなたの方からサインを送っても構わない。でこの人からも大胆なアプローチっていうのがあると思うので、その時にしっかりとものにすること、こうやって手を添えて、もう私だけのものよみたいな感じでホールドしちゃうことっていうのがいいかなと思います。今ここできっちりと決着つける時っていうのが入ってきます。何の決着だと思うんですけどね、決着つけましょうって。で勇気を持って働きかけてみてって、体の関係性今なんじゃないかっていう時にゴーサインを自分からも送ってって、見た目はねゆるっとしてるんだけど、気持ちの中のたぎっている思いはずっとたぎらせといてっていうのが入ってきています。虎視眈々と狙っていきながら、表面上はゆるっとした感じっていうのがいいのかなと思います。この人はねあなたのこと好きなんだと思うんですよね。だって好きじゃなかったらいきなりキスとかしなくないですかっていうのが入ってますし、その他のカード見ていってもいいなっていう流れになってるので、今ここで今バチコイ決める時ですっていうのが出てきていました。ではアドバイスカードもらっていきましょう。より2人の関係性をじゃあもうちゃんとというか体の関係性をね持っていくためのアドバイスです。お互いの思いを形にする時とか、お互いが一つになる時のアドバイス。体のつながりを持った方がより信頼関係が育まれていくし、もうすでに持っている方は重ねるたびにお互いが成長できる信頼関係が育まれていくっていうのが入ってくるから、そのままの調子でというか、体の関係を持っている方はそのまま育んでいってくださいねっていうのが入っていますね。ほらカップのクイーン、優しいカードが入ってきていますよね。お相手だけを見つめてるっていう、あなただけを見つめてるよって、お相手もそうだしあなたもその姿勢でいてくださいっていうのが入ってきています。そしてまだ関係性結んでいませんっていう方だとしたら、
今の現状に満足せずに自分の思い描いている理想通りに体の関係を持ちたいんだっていうことね、そのままストレートに伝えるとか、でも工夫することもねいいでしょうっていうのが出てくるから、ストレートに伝える以外にも伝える方法があれば伝えていけばいいっていうのがあります。どんな形で伝えてもこの人は真剣に受け止めてくれると思います。ちゃんと思いやる気持ちがお互い持ってるから、愛情を交わし合う気持ちっていうのがあるから、一つ注意として言えるのは、この人相手を寂しがらせるようなことはしないことっていうのが入っています。このお相手が寂しがり屋だとしたら、常にあなたとくっついていたいとか体のつながりを求めるタイプだとしたら、それに応じていくのがいいんじゃないかなっていうのがあります。体のつながりイコール愛情っていう風に捉えているお相手なのかもしれないなと思いました。もしくはもうあなたしか見ていないから、そのままつながることがイコール自分の自然な現象だよねってことで捉えているお相手なのかもしれません。すごくね好きだっていうのが伝わってきます。では最後にお選びいただいたオラクルカードからのメッセージです。マジック、魔法のカードですね。始まりを表すカード、そして変容や勇気を表しています。変わることを恐れずに勇気を持って始めていきましょう。自分自身を過小評価しないこと、自分に自信がない、自分にはできないんじゃないかというふうに思うことはせずに、自信を持ってやっていきましょう。そして自分だけの魔法、才能を信じてください。あなたにしかできない技があるんですよね。魔法、お相手からしてみたら恋の魔法に近いと思います。あなたの魅力を最大限に生かしてお相手にアプローチしてください。今あなたは転換期に入っています。交際されている方や体の関係を持っている方は、この今の現状をまたさらに良いものにしていくための転換期、そしてまだ体の関係性を持っていないよっていう方は、体の関係を持つための転換期を迎えています。なので新しいことにチャレンジしてくださいっていうメッセージが入ってるんですね。今まで取り組んできたよっていう方は新しいスパイスを入れてみる、まだ持っていないっていう方は新しい関係性ですよね。体のつながりはそこにチャレンジしていくっていうのがメッセージでした。ぜひお受け取りください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは夜のちぎり、夜の妄想シリーズ、あの人からの脈ありサインについて見ていきます。よろしくお願いします。あの人があなたと体の関係を持ちたいなって思う時のサインをまずオラクルカードからもらっていきます。そしてそのあの人からのサインにあなたがどう反応してほしいのかなっていうところももらっていきます。はい、もらっていきましょう。心が傷ついた時っていうのが出てきています。このお相手の、悩みを打ち明けられた時とか、心の傷を見た時っていうのがサインです。見せてくれた時ですね。それはどんなサインなのかっていうのもね気になるんですけど、どういうところで傷ついてるのかなっていうところも気になるんですが、まずこのお相手があなたに自分の傷を見せてくれた時なので、心が傷んでいるとか過去のトラウマとかっていう可能性がありますよね。その時にどう受け止めてほしいのか、どんな反応を示してほしいのかっていうのをまずもらっていきます。弱みを見せた時にそのまま体の関係を持ちたいとか、自分の心が傷んでる時にあなたに癒しイコール体のつながりっていうところで求めてるかもしれません。どんな反応を望んでいるのか、ソードのページです。はい、でワールド、お相手はねもう一つになりたいなっていうのが入ってますよね。はい、ソードの10ですね。あなたの方でお相手からの愛情を信じ
ることが難しいとか、この人は、私だけじゃないんじゃないかって思うところが実際ありますか？不安に思うこと、この人からの愛情を信じられないとか、体だけなんじゃないかとか、そういうふうに思っているところ、疑ってしまうところがあるのかな。この人はあなたと一緒になりたいっていう気持ちがあります。二人をつなぐものは愛情の始まりのカードなので、この人からの愛情を受け取ってください。そのまま素直に受け取るだけで大丈夫ですよっていう風に入ってるんですね。あなたの中で受け取りづらい事情があるとか、そういうお気持ちなのかね。過去にいろいろあってとか、なかなか受け取りづらいとかね、そういう方もいるかもしれないですね。何かね、2人の関係性を表すような感じで事柄、カードが入ってきてるかなと思います。苦しいって、あなたの方が苦しいっていう風に伝わってきます。この人のこと好きなんだけど、好きでいていいんだろうかとか、あとこのお相手もそうなんですよね。過去にいろいろあったことっていうのはあなたにも関係していることかもしれないです。それだけじゃないと思うんですけど、あなたを不安にさせてしまうようなことがあったんじゃないかな。ただあなたと結ばれることっていうのは自分にとっては完成に近いものだ、完成だっていうふうに出てきているから、この好きなお相手にとってはあなたと結ばれることは自分にとっての望みでもあり、結ばれることイコール気持ちも心も体も全てね、もう一体化してることなんだってことを言ってくれてるんですけど、あなたの方が少し不安というか、この人と結ばれていいのかなとかね、一線越えちゃっていいのかなっていう感じで警戒してるようなところがありそうな感じがしました。もう少し深く見ていきましょう。あなたのお気持ちっていうところで、ワンドの5番ですね。そしてもう一つカップの2番ですね。葛藤です。この人と結ばれたいとか、自分にとってはもう運命の相手っていう風にね思うぐらいのご縁のある人だっていう風に思ってたんだけど、いろいろありましたねっていう風にワンドの5番が出ています。周りの環境、状況、ライバルの存在かもしれないし、2人の間で喧嘩しちゃったってこともあったんだっていうのがあるかな。で喧嘩してその度に体の関係を求められてっていう方もいたかもしれないですね。だから警戒しちゃうとか、この人としてはその愛情を示すために体のつながりってところになっていくんだけど、なんかねそれじゃないような気がしてっていう風にあなたの方が思っちゃってっていう方もいるかも。すごく愛してるし、この人しかいないってあなたの中で思ってるんだけど、いろいろあってなかなか信じることができない。またはもうこの恋はね終わってしまったんじゃないかってすら思ってる方もいるかもしれないですね。その苦しみとか、疑惑というかね、疑ってしまう気持ち、緊張して張り詰めてしまう気持ち、リラックスできない、集中できない、体のつながり、ちぎりを交わすことに集中できない状態、そのあなたから抜け出してっていう風に言われています。リラックスしてって、お相手を信じることだよって。信じるっていうのは人によって変わってくると思うんです。関係性によって。例えばこの人が他にも私以外にいるんじゃないかって思っちゃったりとか、この人からの愛情を素直に受け取れない何か事情があるとかかもしれないし、この人の思いっていうのは、サインっていうのはね、痛みっていうのがサインで現れているので、じゃあどんな痛みなのっていうところで、この人にも詳細を見てもらっていきましょう。はい、カップのクイーンにカップのエイト、あなたの方から見下り班、もういいやっていう風に言われちゃったっていうのが傷として残っています。あなたからの愛情をすごく受け取っていたんだけど、あなたの方が
先に行っちゃった、自分を置いて行っちゃった、もういいわっていう風に思われたんじゃないかなっていう風に自分の中で思っていたりとか、なんかね、この2人の間の関係性っていろいろあるお二人なんじゃないかなと思ったんです。お互いが思い合っているんだけど素直にそれを表現できなかったとか、ある時はもう心底お互い惚れ合っていて関係を持っていたんだけど、いろいろあって離れることになったとか、あなたの方がお相手の方から立ち去ってしまった、あなたも後悔してると思うんですよね。この人しかいないっていう気持ちがあったと思うし、だけどそのお相手からね、離れていかなきゃいけない何かがあったんじゃないかって、ちょっと3番さんはお互いの関係性が少し複雑だなと思っています。そしてジャンピングで飛んできたカードがデビルのカードですね。デビル、そっか。だからそれは本当に真実の愛だったのかとか、ちゃんとした関係性だったのかっていうところであなたが悩んでいたかもしれないし、あとその他にはやっぱりここですよね。自分だけじゃないんじゃないかっていうような思いに駆られてしまってネガティブに考えちゃったりとか、本当に実際にお相手が浮気しましたとか、そういう方もいるかもしれないってぐらいに荒れたんだっていうふうに心の中がざわざわしたりとか、実際に周りの環境がバタバタしたりとか、誘惑ですね、約束破ったとか、そうですね、それはそういうところが入ってくるかな。あと自分の中のそうですね、あなたの中ではお相手が本命だっていうふうに思っていたんだけど、でもその気持ちを押し殺して、そうですね、2人は結ばれちゃいけない関係性なのかなっていうふうにあなたが感じて、お相手のこと好きだけど自分から身を引こうっていうふうに思ったよっていう方もいるかもしれない。お相手からの気持ちを素直に受け取りたいけど受け取れないっていうふうにね、出てきていますね。あともうすでにお相手にパートナーがいたとか、自分にパートナーがいるんだけど体の関係持っちゃったよとかね、そういう方もいると思うんです。ちょっと3番さんはお二人のつながりっていうのが複雑に絡み合ってるかなと思いますね。ではこのあたりを踏まえて、本当はこの後ね、あなたからどんなお誘いをしたらお相手乗ってくれるかなっていう風に見たかったんですけど、そうですね、まずもらっていきましょうか。あなたの方でもしまたお相手と一つになっていきたい、体の関係を求めていきたいなっていう風に思う方、今から出すカードを見てください。あなたの方からどんなサインを送っていけばお相手がグッと来てくれるのか、まず見ていきましょう。はい、あなたの考えを形にするとか、そうですね、思っていることを表現していくことっていうのが入ってきています。そしてノルマンカードからももらっていきましょう。考えていること、あなたの中で前向きに考えていること、しがらみとかじゃなくて、ああだからこうだからではなくて、本当のお気持ちってここなんですよね。この人のこと嫌いになれない何かがあなたの中にあると思うんです。そこを表現してくれたらお相手の方が反応してくれるっていう風に出てきました。ではノルマンカードでもう一度見ていきます。じゃあ、あなたの方から表現したらどうなるのか。はい、では見ていきましょう。あなたとしては自分の気持ち、本当の気持ち、その周りのこととか、過去にあったことではなくて、自分の心の中の声、お相手との結びつき、パートナーシップってところに目を向けて、素直にこの愛情を受け取りたい、またつながりたいと思うのであれば、自分の考えや気持ちっていうのを前向きに発信してください。お相手に伝えてくださいね。表現することによってあなた自身がまず緊張の糸がほどけて、ゆっくりリラックスできる、なんか自由になれるとか、解放されるっていうのが入ってきます。楽になれる、なんか張り詰めていた緊張感がなくなって、やりきった、伝えきったんだってことで、まずほっと一安心して、この人が受け取ってくれるからだと思うんですね。
言い切っただけではなくて、そう詰まっていたものが流れていく、受け止めてくれるっていうことが出てくると思います。このお相手があなたが伝えてきてくれたことによって選択、道のカードだから決めるんですよね。何かを決める、答えを出す、決断するっていうのがあります。曖昧だったとかあやふやだったとか、はっきり見えなかったことに対してはっきり道を示してくれると思います。答えを出してくれます。中には秘密の恋愛っていう方もいるかもしれない。2人をつなぐことの間にブックのカード、ブックは秘密の恋愛を表してるから、一部の方では秘密の恋愛だっていう方もいたかもしれないし、あとは自分の気持ちを伝えていくこととか、伝えるというか見せること、心をオープンにしていくことっていうのも2人の間のテーマとなって入ってきます。お互いがちゃんと本心を言い合うこと、本当の気持ちっていうところね。ここがこうだからああだからとか、こう過去がこうだったからとかではなくて、今どう思ってるのか、お互いどう思ってるのかってことをきちんと見せ合うことっていうのが発展するチャンス、ポイントとして入ってきています。きちんと伝えること、伝え合うことですね。レターとブック入ってますから、相手の意見を聞いて自分の意見も言う、このやり取りっていうのをきちんと行ってください。どちらか一方の気持ちを言うだけじゃなくて、ちゃんとお返事も聞くこと、そして2人の考えをまとめて、そして決断していくことっていうのが流れとして入ってくるかなと思います。あなたの方が気持ちを見せてくれると、お相手も決断しやすくなってくるよっていうのは入ってますね。はい。ではあなたがお相手とまた結びつきを求めていきたい、またというかこれから先結ばれたいと思うのであれば、これから先のアドバイス、肯定メッセージをもらっていきましょう。心の中ではお互い一つになりたいって気持ちは残っていると思います。チャンスがあって逃しちゃったとか、またはそういう関係だったんだけど今は離れてしまってるかっていうところがあります。そうですね。肯定アドバイス、もう一枚もらっていいでしょうか。もう一枚もらっていきましょう。どっちも強いカードなんですよ。今伝わってくるのが、例えば喧嘩しちゃったらお互い引けないとかっていうぐらいお互いのパワーが強いので、もう少し出していきましょう。平和的解決をっていうことで、そうですね、ワンドの4番が入ってきています。穏やかな時間を一緒に過ごせるように意地を張らないこと、そして例えば早合点してしまって独断してしまわないことだったりとか、怒りに身を任せて感情的になりすぎないこととか、あと引きずらないこととかね、過去を引きずらないこととか、もう未来を見据えて今できることをやっていく、お互い今まで積み上げてきた関係性っていうのがあるんじゃないのかなと思います。これを見ていると。で、あとは引くに引けないような状況になっているとか、あと素直になれていない、どちらかが、不安定だったりとかっていうのが伝わってきます。どちらか片方が不安定だからもう片方もつられて不安定になっちゃって余計こじらせちゃうとか、そういう感じもするので、まず冷静に、そうですね、例えばあなたが感情的になっていて、お相手からの言葉、優しさとかをかけられても疑心暗鬼になっちゃってカッカしちゃうわ、どうしようって思ってるんだったら冷静になる時間が必要です。で、逆に自分が勇気が持てなくて進めないんですとか、お互いお相手のことを疑っちゃって心配しちゃって自分に自信がなくてそれ以上先に進めないですっていう方は、自分に自信を持ってお相手と一緒にいる時間を大事に育んでください。そういうメッセージです。どちらが主導権を握るっていうわけではないので、お互いの力を一つにまとめていくようなイメージで、2人で一つだっていうことを
感じてください。それぞれが違う個性を持っている。だけどパワーは同じだから、どっちかが守るとか守られるとかでもなくて、2人で協力してこの楽園を築いていくんですよっていうのがアドバイスとして入っています。まず、癒しの時間としてあなたが提供していくっていうのもいいですね。自分がもし余裕があるのであれば、このお相手の傷を癒してあげるように働きかけていくこともすごくいいと思うし、自分に今余裕がないですっていう方は、まず自分の傷を癒しましょう。でそして自分に余裕が持てるようになったら、お相手に提供していく、サポートしていきましょう。2人だけの時間っていうのを大切にしてください。そうするとまた蘇ってくるものとか芽生えてくるものとか受け取りやすくなるものっていうのもあるから、あとこの気持ちを信じていけるかどうかっていうのがあなたのテーマとして入っています。そうですね、今回ちょっと3番さん深い内容になりました。そのお相手の脈割りサインっていうテーマで見ていったんですけど、どうやらこのお二人の間にはいろんな歴史が刻まれていて、一度は終わってしまった関係とか諦めそうになってしまったとか、そういうことも入ってきていました。そしてお選びいただいたオラクルカードからのメッセージです。アウェイクンドデッド、回復しましょうっていうメッセージです。あなた自身の心と体を回復させる、2人の関係性を回復させる、そして未来へ向かっていきましょう。自分自身に感謝をする、そしてお相手にも感謝する気持ちを持ってくださいというメッセージです。あなた自身の心、体を壊しそうになったもの、壊れそうになったもの、それから今立ち上がってあなた自身を新しく目覚めさせていきましょう。まもなく実現の時がやってきます。自分を優しく抱きしめて実現の時を迎えましょう。壊れかかってしまったもの、壊れそうになったもの、それらを今再構築というか回復させる時がやってきています。回復した後は実現っていうワードが入ってます。実現しますよ。物事は叶えられます。実現します。リアルになります。もうダメなんじゃないかっていうところから抜け出して、あと2人が統合していくのが実現されるのが間もなくやってくるので、その時に何をこの人に伝えるのか、何をこの人から受け取るのか、受け取る言葉をね、どんな言葉を受け取るのか、どんな気持ちをこの人が見せてくれるのか、あなたがそこを信じていけるのかどうかっていうのがすごく大きなテーマです。でも自分の感じてる気持ち、これを大事にしたいっていう気持ちを一番大切に思っていてくださいね。すごくね、大切なメッセージが込められているように感じました。今回は夜の妄想、夜のちぎりシリーズ、あの人の脈割りサインをテーマに見ていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングはいかがだったでしょうか。夜の妄想、夜のちぎりシリーズ、あの人の脈ありサインをもらっていきました。はい。で、そうですね、選択肢ごとにいろいろ変わってきたと思うので、ここはそうですね、ラバースパスタロットを使ってまたさらに深掘りしていこうと思います。今回はプチ3択占いではなくて、選択肢ごとのアドバイスとしてもらっていきましょう。そうですね、1番の方、2番の方、3番の方というふうにもらっていきます。まず3番の方からアドバイスもらっていきます。3番の選択肢をご覧になった方へ、今このラバースパスタロットからのアドバイスもらっていきましょう。お相手のお気持ちです。まず1枚もらっていきます。そしてアドバイスもらっていきます。そしてもう一度切り直して、今度は
2番の方にお相手の今のお気持ち、そしてアドバイスという風な形で2番、そして次が1番という形で切らせていただきます。はい、では1番の方切らせていただきます。はい、ではこちらで見ていきます。まず1番をお選びいただいた方から見ていきます。お相手のお気持ちです。今のお気持ち、コインの3番です。あなたとお話ししてコミュニケーションを重ねていきたいと思っています。約束とかしていける方、連絡先交換とか形あるものを作り上げていきたいと思っているので、2人で協力して約束を交わすこと、デートの約束するとか連絡するとか取り合う、そうですね、あと一緒に同じ時間を過ごすとか、そのような気持ちが今あります。友好的ですね。仲良くしていきたいな。関係性によっても変わってきます。浅い関係性でも仲良くなってみたいなとか、今仲いいよっていう方だとしたら、もうその仲いい関係性をこれからも育んでいきたいし、なんか約束したいことがあるんじゃないかなと思いました。で、アドバイスとしては、プリンスのソードのナイトのカードですね。働きかけていきましょうっていうアドバイスが入ってきています。あなたの方からお相手のハートを射止めるお気持ちで話しかけるとか、なんか積極的にアプローチするとかっていうのもいいでしょう。今あなたと一緒に何かをしたいとき、作り上げたいとき、協力してっていうのが入ってきますね。時間を共有したいっていうのがあるから、電話かけてみようとか連絡してみようでもいいと思います。告白じゃなくて、まずね、何してるとかそういうことでもいいと思うんですよね。連絡取り合っていって、相手が調子良さそうだったらデートにお誘いしてみるとかね、一歩勇気を踏み出してやってみるっていうのもいいと思います。次は2番をお選びいただいた方、選択肢ですね。この方のお相手の今のお気持ちです。情熱的。7番デザイア、戦車を表しています。積極性がありますね。なるほどっていう感じですね。2番をお選びいただいた方ね、納得っていう感じがしますね。積極的に愛したい。そしてアドバイスカードです。カップの10が入っています。2人だけの世界に浸ってもいいと思う気持ちの通い合わせっていうことで、しっかりと抱きしめて離さないよっていうのが出てきていますから、そこに愛と喜びでお互いを埋め尽くしちゃってください。2人だけの世界へっていう風に入ってきていますね。ここね、すごいね、自分たちだけの世界っていうのが伝わってきます。はい、これが2番をお選びいただいた方のね、お相手のお気持ち、そしてアドバイスはそのお相手に身を任せてもいいし、なかなかねアプローチしてこないよっていう方だとしたら、あなたの方からお気持ちを伝えていって、2人で、感動できるものとかやり取りできる何か通じて、例えば一緒に映画を見に行って感想を言い合うとか、同じ作品を見るとか、映画、例えば映像とか小説とか本とか雑誌でもいいんですよ。ゲームでもいいんですけど、共有してこれはこうだったね、ああだったねって気持ちを通い合わせられるようなことをするといいのかなと思います。そして3番をお選びいただいた方、お相手の今のお気持ちです。今のお気持ち、フォーチューン、運命ですね。はい、何か今なんじゃないかっていうね、時は満ちたっていうような感じもしますし、声掛けを待っているのか、自分から声をかけたいのか、タイミングを見ているっていうのが入ってきますね。
そしてアドバイスカードです。カップのエース。すべてはここに詰まっています。カップのエースっていうのは、愛情の始まりだったりとか、愛情そのものでもあるんですよね。そしてお相手のお気持ちのところにフォーチューン、未来、そしてタイミングですね。自分にとっての転機だと思います。これを見ているのか、その気持ちが届いてほしいって思ってるのか、届けたいのか、あなたからの気持ちが欲しいと思ってるのか、アドバイスはもうこれです。愛そのものですね。感情ですね。感情っていうのはポジティブな意味で受け取ってください。優しさ、思いやり、愛情、決して悲観的な思いはここに入っていないんですよね。多分3番を内容をご覧になった方っていうのは、このカップのエースで伝わるものがあるんじゃないかと思います。そしてもしあなたの心が動いたのであれば、自分から働きかけてもいいでしょうし、お相手が待ってるよっていうサインかもしれないし、または届けたいっていうふうに思っているかもしれません。なのであなたの方から動きたいって思ったら動けばいいし、待ってみようって思って待ってみて、そして待ってる間に自分からやっぱり動きたいって思ったら動いてもいいんじゃないかなと思います。こちらもぜひお受け取りください。この人にとっても今きっかけ探しているんじゃないかなと思うんですね。あなたに話しかけるきっかけだったり、近づくためのチャンスってところですね。それを今ゆっくりじっくり見ているところなんじゃないかなと思います。これから新しく育まれていくものってありますからね。新しく生まれてくる感情っていうのが芽生えてるというか、もうすでにあるんじゃないかな。大切にしていたいことっていうのが、それを本当に手にする時がもうすぐやってきてるのかもしれません。このようにお受け取りください。今回は3択占いではなくて、選択肢ごとにお相手の今のお気持ちとあなたへのアドバイスもらっていきました。これも参考にしてください。では今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。